校九段高校ゾンビ子ちゃんで8小節3本勝負やっていきたいと思います。KK ビッツさんですね。レディーファイト。町とそう立つこの場所がセンター、国路前座結果見えてんな。論より証拠のこすけるメンバーかますかまさないの事件じゃねえんだ。スケール満点作ったペンタコン、俺のバトルがまた見てんだろ。手出し無用この先は危険、腐った MC 求めない意見。そう腐った MC だけどこのハートはまだ生き生きしてある本物。 Yeah そう平地だゴンバリに俺がクイズ正解、俺ことが正解間違いない。ワード放ちまくり右に手握ったマイクフォンとペンタブで描き出す歌詞と俺の夢が描いた夢。そうゴールは目の前、目の前に見えたゴールすぐさまに消えてく。俺というでかい壁に阻まれすぐさまにカスは叩きのめす完膚なきまで。誰が何て言おうと譲れねえよこの道だけ。ほら見てみ、さっきから生き生きしてると書いてる割には前回のでっけえ声量もねえ。何がしてその程度じゃ俺の壁越えれません。そう確かにでっけえ声量、俺もそれも確かに武器だけどさ。そう俺ちょっと落ち着いて声出すこともそう1年経って思い出したこと。Yeah、でっけえ壁あえてそう俺ならそう壁乗り越えることやめてそう俺それキャンバス見立ててそう落書きしまくるその生かした体に。落書きすんな危ないから、今外出るのすら危ぶまれるから。俺なりに生み出した新たなカラー、硬い石つまりはストーンカラー。ほら来たケオザレ怯えたようだ、ラップもくだくだ教えましょうか。勘違いが生み出したモンスター、ボンクラ叩き伏せ and don't stop。 そうずっと勘違いしてたいもの俺もそうさ、マジでそう腐っちまってさ。この脳内から弾き出す言葉はどこまでマジかわかんねえ。コメ見てたらそう俺の声音割れしてあるみたいだね。そうそれぐらいでかい思いをそのキャンバスぶち破るために乗っかるこのワンパス。はい終了です。ということでね、先行九段高校、ゾンビ子ちゃんで、ジャッジをお願いしたいと思います。はい、出揃ったみたいですのでこちら開示させていただきます。先行で、九段の勝利になります。そしたら、こちらの総評を、ハイレンさんとコペルさんでお願いしたいと思います。まずハイレンさんからよろしくお願いします。はい、お疲れ様でした。九段さんの方がやっぱりそのなんか音ビート